い、じゃあよろしくお願いします。今回は中学校1年生の数学作図問題編についてお送りします。で、これは作図基本編、前回の動画の、応用というか、実際にテストとかでよく出てくるタイプの問題にしてあります。で、何が難しいかというと、前回の基本編は例えば垂直二等分線の書き方、角の二等分線を書けとかね、これを使うっていうのが分かりました。でも、ここに関しては一個もそれがありません。つまり、自分で何の作図をするのかを判断しなきゃいけないんです。いいね。で、その判断をするためには、前回の基本編で、効果っていうのを覚えてもらったね。垂直二等分線の効果、角の二等分線の効果、垂線の効果。それが頭に入ってないと、何言ってるのか意味わかんないと思います、今回。だから、今効果が頭の中で思い浮かばない子は、一個戻ってそっちの動画を覚えてからもう一回来てください。いいね、よろしくお願いします。で、今回は5問作図問題だけなので、自分のノートとかに似た図を書いて解いてみてください。で、書き方が合ってれば丸ね、書き方が違ければ×にしてください。で、今回もコンパス赤、定規は青で書いていきますので、よろしくお願いします。いいかな。それじゃあ、俺は早速解説を始めていきますので、やる子はね、動画止めてやってみてください。それでは、よろしくお願いします。まず1番から。三角形 ABC、ね、において辺 AB の中点 P を作図です。もうキーワードはこの中点。いいね。中点も効果に書いてありました。これは垂直二等分線の時の効果です。だから角度は垂直二等分線で、気をつけなきゃいけないのはここ辺 AB の中点だから、こことここのこれの垂直二等分線を書きます。いいかい。それが気づければ、じゃあ OK です。ってことで、こことここに針を刺しますよね。で、まずコンパスは好きな大きさでも半分以上にいかないと書けないので、半分より大きな大きさで開く。で、針を刺してふにゃ、こっちにも針を刺してふにゃっとやると、あとはどんな感じかな、こうなってこうなるかな、こんな感じになります。そしたらこことここを定規で結びます。あー、曲がった。こうやってね。そうすると真ん中に点ができます。気をつけなきゃいけないのは、今垂直二等分線を書けとは言われてない、中点 P を書けって言われてる。だからちゃんとここの点が P ですよって、これと P っていうアルファベットまで書いて丸になります。いいね。ここまでできて丸です。いいかな。これが1問目でした。では2問目、サクサクいくよ。三角形 ABC において、これね、辺 BC を底辺とした時の高さ AH を作図しなさい。つまり高さです。で、これは今ここが底辺なのってことは、高さどこかなってまず予想を立てます。で、予想を立てると、これの高さってここだよね。これは小5とかで習うやつだよ。いいね。ここが高さになる。じゃあこれを書きたいんだよ。これをね、これってどれだ？垂直二等分線？角の二等分線じゃなくて垂線だってなるんです。いい？だから垂線を書きたい。しかもここを通るね。そのためにはまず、いきますよ。普通に垂線書くんだったら、ここにコンパスを刺して、やったね。刺してくねって最初にやりたい。でも線がないとくねをやっても意味がないから、まずここの BC を定規で伸ばします。結構長く伸ばしてください。で、伸ばしたら適当な大きさで開いて刺す。くねって曲げると、ケチって刺してくねってやるとこんな感じになる。そしたらこことここにもう一回刺してシュッシュってやる。で、この大きさも適当でいいです。シュッシュってやると、ここに点ができる。だからこことここを結んでこうやって書きます。いい？で、今回も高さ AH、
H ってアルファベットが特別に入ってる。つまりここが H だから高さ AH になるでしょ。この線とアルファベットまで書いて丸になります。いいかい。これが高さを書く問題、垂線使ってください。では3番です。大きいよ今回はね。三角形 ABC は三角定規のうちの一つです。まあ形からしてどっちのかわかるね。で AB、ごめん、角 ABD が15度ってなる直線 BD と角 BAE イコール15度になる直線 AE を2つ作図します。まず上からこっちからいくよ。 ABD です。でどういうことかっていうと、ABD だから AB どっか、ここの角度が15度にしたいんです。でキーワードはこの三角定規。三角定規のこの形ってもともとここ30度なんだよ、知ってるよね。でここ90でここは60度になる。これはいいじゃんか。でよく考えるともともとこれが30で ABD を15度にしたいんだったらちょうど半分だろ。30の角を半分にしたいんだったらあれしかないじゃんかね。角の二等分線を書きます。でどう書くか、いくよ。こうやって線ね、点を打つ。でこっからコンパス適当に開いてね、刺してここに刺してふいってやるとまずこういう跡が残る。でもう一回刺して刺してこっからふい、こっからふい、いいね。そうするとこうとこういう跡が残ります。で点とここを結ぶからこういう線になる。いい？で直線 BD って書いてあるのでこれもっともっと伸ばしていきます。こうやって、でここに D を作ってください。いいかな。直線なんでどんどん伸ばしちゃって平気だからね。これがまず1個目。で ABD がちゃんと15度ってなりました。いいね。もう一個、今度は BAE が15度です。で BAE なので BA どっか、つまりここが15度になってほしい。でよく見ると60なんだよもともと。え、60を15にするってどういうことっていう問題が出たら、よく聞いてね。60でしょ、一回半分にします。60が30になる。30をもう一回、二回目や半分にします。そうすると15になるでしょ。つまり半分を2回やるんです。いい？まあめんどくせって思う気持ちはすげえわかるんだけど、いきますか。でどうするか、まずここに針を刺します。いいね、ちょっと赤出なくなってきたね。で適当にコンパスを開いて刺してくねって、いい、くねってやってね。でやるとこういう跡が残るね。そしたらこことここにもう一回針を刺す。で刺してフィッ、刺してフィッやるとフィッとフィッって跡が残るね。そしたらこことここを結ぶ、こうやってね。でこれは別にどこまで伸ばさなくても平気です。なぜならこれまだ答えじゃないから。で今ここの段階でよく聞いてね。ここで半分にしたからこれ両方とも60が30ずつね減りました。やっとね。だからもう一回半分にします。でここですごく注意がある。この問題半分を2回するって割と覚えますみんな。でも×を食らう、こと丸の方に分かれる。なぜかってどっちを半分にするかで丸と×に分かれるから。よく見てて、今 BAE を15度にしたい、つまり BA ほにゃららなんだよ。いい、 BA ほにゃららね。だからこっち側、左側を半分にしないと15度になんないんだよ BAE ってね。大丈夫かい。だから右じゃなくて左を今度チャレンジします。でどうやってやるか、いくよ。でまずここ線があるからリサイクルで使っちゃうから、
こことさっきぶつかったここ、こことここで今度使います。で、針を刺してここにね、刺してふにゃ、こっちに刺してふにゃってやるとふにゃ、ふにゃって後の的残る。そしてこことここをもう一回結びます。で、どんどん突き抜けるよ、こうやって。で、突き抜けたここに AE だから E を作る。で、ここが15度ですよってなります。で、ABD、 ここも15度書いてもね、こうやって。これが2回角の二等分線をする問題になります。ちょっとね、ごちゃごちゃしてるから見づらかったらごめんね。いいかな。次いくよ、4番。今度は紙を折る問題。これも有名な問題。長方形 ABCD において頂点 C が、ここね、ここが頂点 A に重なるように、ここにグッて重なるように折るとき、その折り目の線分を作図しなさい、です。いいかな。つまりここをここに重ねるんです。でもこの問題すごく簡単で、よく見てね。今 C を A に重ねたいでしょ。まずそこの重ねる前と重ねる後のところ、定規で結んでください。こうやって定規でね、ちょっと曲がってごめんね。で、やることは覚えちゃおう。結んだら折り目は垂直二等分線を書きます。こっから。なので線引いたらこことここ、コンパスを刺すよね。で、半分以上、結構大きめに開こう。開いてこっからうんにゃってやつと、こっからうんにゃってやつをやると、うんっと、うんってこんな感じになる。いい。で、こことここで線を引けば終わりなんだけど、気をつけるのが1個です。この折り目の問題、必ず線分になります。どういうことかっていうと、線分ってあれでしょ、切らなきゃいけないじゃん。全部永遠に続いたら直線になっちゃうからね。紙の上の話をしてるから、定規は置くんだよ、ここに置くんだけど、置いてこの外は書いちゃダメ。紙の上の話、ここだけ、ここだけちゃんと書いてください。いい？それで丸がもらえます。外を突き抜けると×か減点になるから気をつけてね。これが折り目の問題。引いて垂直二等分線書くだけです。いいかな。そしてラスト5番。直線 L です。 L にあって、 L にあってって、これ L にあってじゃまずくね、間違っちゃった。これね、抜けてる、まあ L にあってもいいけど、これね、上って感じで抜けちゃった、ごめんね。直線 L 上にあって、で、2点 AB から等しい距離にある点 P を作図しなさい。で、ポイントはもうこの言葉です。聞いてって。2点 AB から等しい距離にある、これ前の効果でも書きました。これは垂直二等分線の効果なんです。だからこの A と B の垂直二等分線を書きます。どう書くか、まずここ定規で結んじゃいましょう。まあ結ばなくてもできるんだけどね、結んだ方がいいや。そしてこことここね、針を刺して、どうする、刺してふにゃっと、刺してふにゃってやるとこういう跡が残る。で、ちょっと変なっちゃったな。こことここを定規で引くでしょ、こうやって。で、突き抜けてね、どんどんこうやって引く。そうすると L のとこにぶつかるでしょ、そこに P がいます。これで丸になるよ。いいかな。等しい距離って書いてあったら垂直二等分線を書いてください。よろしいでしょうか。これがね、今回中学校1年生の問題編になります。学校のワークとかね、教科書でもうちょっとバリエーションあるんだよ、種類としては。で、本当に今回は有名な5問しか取り上げてないんだけど、まずこれは抑えようね。で、あとは学校のワークをしっかりやって、あ、こういうのもあるんだって勉強してください。お願いします。それでは今回は中学校1年生の数学作図問題編についてお送りしました。今回も見ていただいて本当にありがとうございました。またね、次も続きますので、よかったらそっちも見てみてください。それでは今回はこれで終わります。以上です。
ありがとうございました。